はい、皆さんこんにちは。手配師秀子と池端秀幸です。皆さんこんにちは。私は小沢夏子と申します。どうぞよろしくお願いいたします。と私はですね、美容という世界でカバーメイクということに、力を入れてきました。カバーメイクというのはあざですとか傷跡ですとか火傷跡、こういったものをカバーをしたいということを望まれる方に、こういった方法はどうですかとか、あるいはカバーがしづらいということであれば、こういった道具をお使いになってみたらいかがですかというふうなことをご提案するということでございます。ただカバーメイクというと、こう包み隠す化粧品でその状態をカバーしていくことだけというふうに思われる方いらっしゃるかもしれませんけれども、そうではなくて、定義付けは人それぞれいろんなことがあると思いますけれども、私もそうなんですが、多発性円形脱毛症と、今頭髪がない状態なんですね。で、帽子をかぶらさせていただいてるんですけれども、その症状になった方というのは、ケースによっては眉毛がなくなってしまったり、体毛がなくなってしまうというふうなこともあるんですね。ですから、そういう意味では、そういったお悩みをお持ちの方に、化粧品でカバーをするということだけではなくって、その状態をカバーするという意味合いにおいて望まれれば、眉の描き方をご提案したり、あるいは同じように抗がん剤の副作用などで眉が一時的に今ちょっとないですという方に、眉の描き方をご提案したり、あるいはお傷や手術などで唇が少し左右のバランス差が出てしまったというふうな方に、リップの輪郭の描き方ですとか、そういったものもご提案するということに力を入れてまいりました。もう一つはですね、寝たきりの方ですね、ベッドそのものがその方の生活圏というふうな方に、全身のマッサージ、ヒーリングの音楽をかけながら、その音楽に合わせて全身のマッサージをして、少しでもその方のお力になれたらというふうな、タッチセラピーというお名前を、2回目のゲストの方で山内東子先生がお出になっておられたと思いますけれども、東子先生に名前をつけていただきまして、タッチセラピーという名前をいただきまして、それに、その2つですね、カバーメイクとタッチセラピーというこの2つに力を入れて、美容の業界で頑張ってまいりました。はい、ありがとうございます。なっちゃん、緊張してて口から何かが出そうとかってさっき言ってたのが全く違いますやん。もうね、やっぱ落ち着いたお話ぶりでね。いや、本当にこのジェイマンのね、理事ということで大先輩で、僕がこのジェイマンに入った時には、もうなっちゃんがね、もうかなり、もう20年近くになるんでしょうか。で、そんな、いろんな方々、理事の方々がたくさんいらっしゃる中で、ちょっとこう、なっちゃんの方は、そのいろんな活動の部分が、こう、なんていうかな、ちょっとメディカルなね、イメージ、要は医療とか、そういうところに、活動されてるっていうのを伺ってたので、本当にちょっとこう、聞きづらい部分はやっぱりいろいろあったんですけどね、僕もね。で、この、打ち合わせの中でいろいろと聞いて。タッチセラピーはですね、基本的に病院のホスピス、私がしているのは病院のホスピスの病棟ですね、こちらでもうベッドの上から、ベッドの上そのものがその方の生活圏であって、おむつをしているような状態、いわゆる、バスルーム、化粧室にもご自身で行くことができないような状態の方ですね。こういった方に、看護師さんからご許可が出て、で、ご本人もタッチセラピーを受けたいですっていうご意思があれば、約20分ほどになりますが、音楽をかけながら全身のマッサージをさせていただく。で、お付き添いの方が一緒にこういらっしゃったりするんですね。で、ずっとその、寝たきりの状態の方たちの順番がすべて終わって、
今日はすべて終わりましたとなった場合に、お付き添いの方でもご希望があればいたしますよっていう風な感じで、お付き添いの方も実は、横になっておられるっていう方は比較的少なくって、うん、もう夜中でも上半身を起こしたまま、こう、うとうとされてる状態だけみたいな、非常にこう、緊迫感を持っておられる方、たくさんいらっしゃるんですね。ですから、そういった方にも、私が、まあ、できる美容ってそういうことができる素晴らしいものなんだなって思うんですけども、お背中ですとか、両手ですとか、両足ですとか、そういったところをマッサージをさせていただくというふうな形でございます。なんか本当に痛い、まあ、薬、痛み止めっていうのはこう、次打てないって、それあんまり打ちすぎるとあかんので、その痛くなってきても打てない、そういう方が、そのなちゃんのそのタッチセラピーによって、すっと眠りにつくっていう、痛みが和らぐっていうことを何回もね、経験されたということでしたよね。それは、まあ、たまたまだったんですけれども、看護師さんが、ご担当のこう患者さんいらっしゃるんですね。で、朝行くと、名簿に私の、じゃあ A さんを、B さんを、C さんを、みたいな形で、こう、名簿に部屋番号をこう入れてってくださるんです。で、たまたま、その、次の順番の方が、おむつ替えのお時間だったんですね。なので、その方を今することができないので、ちょっと廊下で、じゃあ、仮にその方が3番目だったとしたら、3番目の方は今できないので、4番目の方のところに行こうかなって思った時に、ちょうどその間の廊下を歩いてた時の、そのお部屋の方が、看護師さんお二人にこう背中をさすられていたんですね。でも、〇〇さんは今日ちょっとモルヒネは打てないので、小沢さん、ちょっと方にマッサージしてもらおうかっていう風な話になったんです。それでお部屋に入って、お背中触ったり、足触ったり、腕を触ったり、マッサージするのはいいですかっていう風にご本人に伺ったら、その、嘔吐するための袋を持ったまま、ああ、もうお願いしますっていうのを、ちょっともう青息と息でその方がおっしゃって、横になられたので、させていただいたんですね。そしたら、終わった時に、まあ、なるべくこう、お顔を見ながら、力強すぎないかなとか、痛いこと私してないかなって思いながら、お顔をなるべく見ながらマッサージは拝見しながらするんですけども、気がついて、もう、終わった時に、お休みになってようが何しようが必ずありがとうございましたって言ってお部屋を去るんですが、その時にはもうその方はお休みに眠ってらっしゃいました、うんうん、なのでまあすごくその時にはああよかったなって思いましたね。ですよね。やっぱりね、本当に痛みをこう和らぐという力、まあそれはもうね、誰がやっても一緒っていうわけじゃないと思う。そのなっちゃんがやるからそうやと思うんですけど、まあ、本当にそういう手当てってよく言いますけど、手っていうのはそういうね、よくそういう力があるってよくね、本当に言われますけども、なっちゃんのその愛情がですね伝わってるんやと思いますね。はい、まあ、そんなことを、うん、はい、どうぞ、はい、あ、すいません、私のしてる行為は医療行為ではないので、あくまでも、うんうん、美容ができる範囲と、うん、医療ができる範囲っていうのは当然違います。ですから、うんうん、私のしていることは治療ではないんですね。うんうん、生きようとしている命に対して、美容として何かできることはないかなという意味合いでしているので、あくまでも私は治療ではないので、医療の世界に、足を踏み入れたとしても、それは美容家として入っているだけなので、うんうんうん、そこはご視聴者の方ちょっと間違えないでいただければな、ね、というふうに思います。確かに確かに、そうですね、そういうのがありますよね、はい、まあ、本当にその、まあ、規制緩和とか言ってますけど、ね、どんどん厳しくなってきてるから、本当にいろんな部分で出張で何かをするときでもそういうことをね言われることもやっぱあるので、そこはまあ勘違いしないでくださいということですね。はい、なちゃんに聞きたいことはね、いっぱいあるんですけど、まずね、このメイクアップで僕ね、この間もちょっとそんな話をしてたのに、女性らしくとか女性らしさっていう言葉に対して、今皆さんは何かを
違和感を感じてますかって、ちょっとこういろいろ僕の知り合いの女性の方に聞くとですね、やっぱりちょっとこう女性らしくっていうのは何かこう、違和感を感じるということもあるということでした。で、それってなっちゃんから見たらどんなイメージでしょうか。なぜかというと、次のね、メイクのね、そのシミのことについてちょっと話したいんです。はい。だからその女性らしさ、女性らしくに何か少し違和感を感じるっていうね、なっちゃんもそんな意見でしたよね。うん、そうですね。限定をするんではなくって、うん、私、生きてる、その命っていうのはすごく大切なもので、うん、女性らしさ、男性らしさっていう言葉は時としてとても大切なものだと思うんですね。うん、特に例えば、私は親にはなってないんですけれども、子供がおりませんので、そのご両親にとっては、女性らしくとか男性らしくっていうふうな思いを持たれる方もたくさんいらっしゃるとは思うんですけれども、私個人としては、その自分らしく生きるっていうことが、女性とか男性関係なく、そのせっかくもらった命なので、その命を輝かせる。それは自分らしく生きるっていうことが一番大切なのかなっていうふうに思ってます。うんうんうん。そこに、なるほどね。はい、そこに女性とか男性という線引きは、まあ、時としては必要かもしれないですよね。時としては必要かもしれないけれども、でも、一番大切なのは、やっぱり男性であれ、女性であれ、自分らしく生きるっていうことなんじゃないかなっていうふうに、うん、ね、はい。はい、そうですね。はい。まあ僕もね、どちらかっていうと、こう、男体系会のノリでですね、もうとにかく、ね、尖って20代はやってきたんで、この美容の業界に入るまでは男社会だったんですよ。だから、どっちかっていうと、そういうこう、昔の固い考え方があって、だから、この業界に入って、その言葉のこう使い分けとか、すっごくやっぱり繊細にですね、考えるようになったわけですね。で、まず声もね、囁くように喋らないとダメよって、だいぶ注意されたぐらいなんですよ。で、そんな中で、今、なっちゃんが言われたように、女性、この今の時代って、ほら、女性らしくっていうと、なんか上目線で、女性らしくじゃない、私は私らしく生きてるっていう、そういう人がどんどん出てきてるっていうことに、ファッと気づかされたんです。そういういろんなアンケートをね、取ったときに。で、先ほどちょっとお話があったんですけど、カバーメイクっていうのは、もともと僕らがそのメイクする、僕はナチュラルメイクを推薦してるので、一般の方々には、シミができたから、シミ取れた顔せんと、ちょっとぐらいそんなんは自分の勲章やから、いいやんって言って、透明感のあるようなメイクをどんどん言ってるわけです。だけど、シミとかではなく、例えばその今、あざとか傷とかね、何かこう、事故で傷されたとか、そういうものに対して、そのカバーをする、カバーメイクって言うんですけど、そういう特殊なその、技術、あるじゃないですか。その簡単に自分、一般の人はできないような技術。で、それをまあ、なっちゃんがずっと、されてきたわけなんで、その中での体験として、先ほどいいことを僕、伺ったんですよね。うん、ちょっと、こう言い方は気をつけなあかんから、あれなんですけど、僕はこうして差し上げた方がいいと思ってやるのは、ダメっていう場合もあるっていう話をされてましたよね。必ずしも、ダメっていうわけではないんですけれども、私たちというか、同じ、そのカバーメイクをする方たちに心がけていただきたいのは、訪れた方はカバーメイクをしてほしくて、当然訪れる。私もカバーメイクの、を商品として販売をしている企業に身を置いていましたから、うん、そうすると、そこにいらっしゃる方は、当然カバーメイクをして欲しくて、望んでいらっしゃるわけですね。うん、その方には、もちろんカバーメイクはします。ただ、そのカバーの、例えば、カバーの度合いというのは、施術者が決めるわけではないんですね。まだ、ちょっと言葉を選ばずに申し上げれば、まだ見えるかもっていう段階でも、その方にとってはもう十分満足っていう場合もありますし、もう全く見えないですよってなっても、もっともっともっとカバーしてちょうだいっていう方もいらっしゃいます。
もっと遡って言えば、私たちが押し付けるものではなくて、カバーを希望される。希望されれば、当然私たちは、じゃあこうしたらいかがですか？こんな商品を使ってみたらいかがですか？あ、やりにくいんですね。じゃあ、ブラシを使ってみるのはどうでしょう？スポンジを使ってみたらやりやすいですか？結局、毎日、一緒に生活をするわけではないので、ご自身でするようになるわけですから、その時にその方が、心地よく、素早くできる方法をご提案するという形になりますね。ですよね。だから、例えばシミのことも先ほど言いましたけど、シミが一つ、例えばシミとかシワっていうのは人生の勲章っていうふうにね、さらっと僕らは言ってるんですが、先ほどナッチも言われたように、例えば傷があったりとかいろんなものも、その方によれば、その方が自分のそれをキャラクターやとか自分の個性やと思ってる人であれば、わざわざ隠す必要ないと。そういう話もね、されてたのが、すごく印象的やったんですよね。私自身もですね、この多発性円形脱毛症って、髪の毛が今ご覧になっていただいて分かるようにこう真っ白になっちゃうんですよ。毛が抜ける前の状態は真っ白になっちゃうんですね。で、もうこの状態が抜けかけている時なんです。これよりも今の状態はもう毛が全然ないんですけれども、こういうふうに白くなってしまうんですね。で、もう少し毛が豊かな時は一生懸命染めてたんです。だけれども、この白い状態で全体が埋まってる時に、この白いことこそが私のアイコンなんだって私は思ってたんです。だから染めるのをやめました。それと同じように、それが私のアイコンであり私らしさなんだって思うのであれば、それで生きたっていいじゃないか、それこそ私らしさなんだ、あなたらしさなんだっていうふうにな、思いですよね。その方が望まれればカバーして差し上げればいいと思うし、望まないんだったらこちらから、いやもう隠した方がいいですよなんていうことは言う必要はないのかなというふうに思います、はい。いやー、なんかすごくなっちゃんのお人柄が出るというんでしょうか、もうなんか癒されますよね。多分人にものすごい勇気とか癒しを与えられてるんやろな。例えばボランティアも定年されたっていうお話もありましたけども、はい、ね、定年ということはお年は大体見当つきます。僕男がその女性の年齢のことはあまりとやかく言うてるとですね、デリカシーのないやつやとお叱りを受けますけども。いえ、もう今年誕生日が来れば62ですよね。で、この年まで私がこうやって元気で、自分らしく生きていけるのは、本当にたくさんの方が私を支えてくださったからこそなんですよね。もう小さい時には、ちょっと余談になってしまうんですけれども、医院の先生があまりにも私がその熱を出して病気になるもんですから、もうさーって、僕の家の近くに越してきなさいよっていうふうに、うち の父親と母親に言ったそうなんですね。そのぐらい体が弱かったんです。そうすると、片田舎に住んでましたから、夜中にその病院をこう起こすために、隣町なんですが、周りの近所の村の方たちが車を出して、うち車がなかったのでね、車を出してその病院まで私を運んでくださって、そういうことを考えると、本当にたくさんの方が私を支えてくださって、守ってくださって、だからこそ今があるし、いろんな会社でいろんな辛い思いをしても、本当にいろんな方が私をサポートしてくださって、それを考えたら私はできうる限り今持ってるのは美容の力しかないので、その力で自分がなるべく恩返しができたら、それこそが自分らしさなのかなって思っています。本当にもう皆さんには感謝しかないですね。ありがとうございます。なちゃん、そしたら今
その今の気持ちが今のその行動に、現れてると思うんですけども、まあ今コロナ禍で1年ぐらいは、その病院には、足を運べてないということでしたけども、何かこの、今ね、ちょっとシェアさせてもらったこの皮膚の、まあ、テキストかな、このテキストの中に、なんて言ったらいいかな、これはですね、これかな、そうですね、これは、はい、皮膚科学会という、熱傷学会、やけどですね、やけどの学会があって、はい、その学会に出ると、書籍コーナーっていうのがあるんです、うん。どの学会でもそうなんですけれども、書籍のコーナーがあって、その書籍というのは、その学会に参加しているお医者様たちがご購入をされる、まあ、専門書なんですね。うん、で、当時は、まだ、私がカバーメイクを始めた頃っていうのは、分かってらっしゃる、分かってくださる方は分かってくださるんですけれども、ほとんどのその皮膚科医の先生ですとか、形成外科の先生方が、化粧なんてみたいな、そういう時代だったんです。その中で、ちょっと小沢さん申し訳ないけれども、皮膚がね、もう化粧品使ってもいい、状態に、まあ、やけどの方だったんですが、なってるので、ぜひ、お家に帰る前の入院している状態から、そのお家に帰って生活ができる状態を、僕と一緒に考えてくれないかっていうお声をかけてくださる優しい先生がいたんですね。で、その病院に、ご入院中のその方に、ところに、通わせていただいて、院長先生だったんですけどもね、総合病院の。まあ、病室に通わせていただいて、こういうふうにしてみたら、全身やけどの方でしたのでね、手もなかなか思うように動かなかったので、こうやってみたらどうですか、ああやってみたらどうですか、ちょうどここに黒い髪の毛で、画面向かって左側が私なんですけども、まあ、提案をしながら、その方に、眉の描き方ですとか、そういうことも含めて、ご提案をさせていただきました。もう何回かやっぱり通いましたね。はい。で、最後は、まあ、あまりにもちょっと状態的に、お顔全体をやけどされてたので、まあ、何回か通って、お家の方もその方を最初ちょっと拒んでおられたっていうふうなことを伺ってます。でも、まあ、うちの方もその方を受け入れることができる状態になって、それで、まあ、私のお役目はそこで終了したというふうな形ですよね。うんうん、ありがとうございます。まあでも本当にすごくいろんな貴重な、ね、経験をずっとされてるというか、そういうボランティア活動もね、また再開ね、はい、されるわけですよね。まあその病院に行けれるようになったらね、今はちょっとコロナで大変ですけどもね。はい。はい、そうですね。こちらは今映していただいているのは、そのタッチセラピーをさせていただいていた病院なんです。で、先ほど申し上げたように、その患者様を写真に撮るなんてことは当然できない話なので、これはちょうどその病院の玄関のところですね。で、ボランティアをしている人は、ここにちょっと白っぽくピンクっぽく映ってるかもしれませんが、この共同のエプロンをつけて、私はボランティアとしてこの病院に今、この病棟にいますよっていうふうな、まあ、印になるんですね。で、ちらっとこう見えるかも、ご覧になっていただけると思いますが、こんな風に毛が、まあ、白い毛があった時もあったんですけどね。で、その時にはもう私は染めることなく、この白い髪の毛が私のアイコンな、うちの猫ちゃんですね。猫ちゃんね。これが、すっぴんですね、しかも。で、この状態が私のアイコンなんだ。これで生きていくんだっていうふうに。それを思ったのはですね、ちょうど眉毛を失って、ビファイン様に行ったんですね、伺ったんです。それで、眉がね、どうしても汗で落ちちゃうんですけど、なんかいい商品ないですかね、みたいな
ご相談をビハイン様でしていたときに、あーって思って、アトムついちゃうので、ウィッグを外したんです。そしたら先ほどのような白い頭が出てきて、その時にちょうど小林照子先生がいらして、あら、小沢さん、それでいいじゃないっておっしゃってくださったんです。それまでは、ウィッグをかぶってたんですけど、え、そうなのかな、でも、照子先生がいいじゃないっておっしゃってくださったんで、あ、これでいこうって思って、で、もう白い髪が私のアイコンって決めて、そしたら、実はすごく気持ちが楽になりましたね。だから、隠すことだけが、すべてではないっていうことも学びましたね。はい。隠すことがすべてではないか、いいですね。もう本当にね。いやでも、確かになっちゃんとお会いする、東京でもよくお会いしましたけど、すごくこのキャラクターというか、キャラっていうのがすごく魅力を感じました。もうで忘れられないような、ね、やっぱりイメージってありますよね。本当にアイコンって言われてましたけども、もう個性ですからね。まあ、先ほどもお話ししましたけれども、やっぱりこう、この世に生を受けて、大切な命じゃないですか。だから、まずは自分を大切に、その命を大切に、それは何かって言ったら、やっぱり自分らしく生きること、そして、常にこう、夢とか、希望とか、私はどういうふうに生きたいんだろうとか、私はこういうふうに生きたいっていうふうなものを、私はずっともう60過ぎてもこういうことしたいっていう希望があるんですね。で、もう最後の一息をするまで私は私らしく生きたいなって思っています。ですから、まあ、男の方も女の方も、小さいお子さんも、お年を召した方も常に、やはりこう自分らしく自分を大切に生きていただけたらいいんじゃないかなと思います。いいですね。なっちゃんのこの語り方がまたすごく丁寧に伝わってくる。もう僕みたいなこんなね、なんかおちゃらけた言い方にしたらあかんけど、なっちゃんそのもう本当にする言葉一つ一つがすごく丁寧にぐさっとくるんですけど、猫ちゃんにもそういうらしさを。うち猫が3匹いるんですけども、猫が入れない部屋ってないんですね。常にこう、扉を押したら必ず、今この部屋に3匹いるんですけども、閉じるっていうことは一切しないです。なぜなら命なんですね。で、ちょっとこれは美容とは変わってしまうかもしれないんですけど、私たち、ちょっとそうですね、例えばお薬一つにしても、やっぱり今コロナのその、ためのそのお薬であるですとか、それから、いろんなものが開発されてますよね。で、そのために、動物の命であるとか、そういったものも実験に使われていたりしますよね。ですから、すべて、もう人間だけじゃないです。この世に生を受けているものは、その命らしく生きてくれたらいいなと思うので、我が家はもう、どこも、勝手に出入りを、トイレも含めて、猫たちは、お風呂も含めて出入り自由です。だからもしここで騒いだらちょっと皆さんに困っちゃうなって思ってたんですけど、なかなかちょっと今はいい子にしてくれてたので、後でご褒美を、はい、そうですね、あげようと思います。打ち合わせの時に言ってましたもんね。ピュッてこう飛んでくるか分かりませんよって、いや、それはそれでいいですよって話しましたけども、まあ、そのなっちゃんのその思いがね、伝わってるからいいんじゃないって言ってたけど、やっぱり猫ちゃんもちゃんとそこの愛情を感じたんでしょうね。おとなしくしてましたね。本当ですね。ね、はい。
はい、ありがとうございます。本当にね、まあ、こんなことでいろんなエピソードをね、伺うだけでも本当にそのなっちゃんのその人柄がね、出てにじみ出るようなね、ことでございましたけども、ということでなっちゃん今日はありがとうございました。ありがとうございました、はい、それでは皆さんまたお会いしましょう。ありがとうございます。ありがとうございます。